はい、10時の鐘が鳴りました。坊主カフェのお時間です。この番組では神宮寺住職金城良恵が通常お送りしておりますが、今回は、お遍路さんに今日から行かれていますので、副住職の金城雄春とアシスタントの、はい、FM 宜野湾の今西がお届けします。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日からお遍路行くということなんですけど、はい、全部で何日でしたか。何日ですか。6泊7日6泊7日で全部回るんですか。5泊6日ですね。日曜日に5泊6日日曜日に帰ってくるので、はい、で、全部回るのはとても無理なので、うん、ですよね。強行日程で10泊11日はいかかるので、今回は今年は半分だけ。ああ、なるほど。半分回ってまた来年半分、はい、うーん、回るということで。そうなんですね。お寺で学ぶ会という勉強会をやっていて、はい、そこに来てくださっている信者さんと一緒に、はい、今回は何人ぐらいですか。6名とかじゃなかったかな。曖昧ですが。そうです、まあ、結構予想してたよりはたくさん来てくださって、そうですね、とても羨ましいような大変そうな頑張っていただきたいと思います。お天気が良かったらいいんですけどね、はい、そうですね、いっぱいお土産も期待して、はい。ではですね、この番組ではメッセージを募集しております。メールアドレスは797@fmginowan.com。 また FM ギノワンではユーストリームで映像と音声をネット配信しております。 FM ギノワンのホームページから見ることができますので、そちらもお楽しみください。ツイッターも連動していますので、たくさんツイートしてください。よろしくお願いします。ではここで、一曲お届けします。はい、まあ、もう沖縄は梅雨入りしたということで、そうですね、今回は雨をテーマにさせていただいて、はい、1曲目は、ジーン・ケリーでシンギン・ザ・レインです。前回何の曲流してましたっけ。前回友達の曲ですよ。友達のイベントがあったんで、フィフスエレメンツっていう。あ、そうだ、フィフスエレメンツ。今日は別に告知することもないので。そうですね、特に6月に忙しいイメージはないですかね。大体お寺のお祭りの前、9月頃と年末。年末忙しいですよね。9月は何のお祭りなんですか。もともと旧暦の9月9日に観音祭というお祭りをずっとやっていて、まあ、これは昔国王さんがお参りに来てたのを名残にやってたんですけど、8年前にお寺が550周年ということで、その観音祭はもう知ってる人しか呼ばないようなちっちゃいイベントだったんですけど、もっと親しみやすくしてもらうためにくてま祭りというイベントを始めて、で最初は確かファッションショーとか、ああ先週なんか言ってました。それが8年前ですか。そうですね、8年前2009年だったと思うので、またファッションショーやってほしいですかね。
春章また560年の時とかそうですね結構自分は失敗してるんでえ、そうなんですかちょっとあれですね、トラウマ不安になっちゃった。はい、今日はですね、いろんなお寺や神社に関するデータを持ってきて、はい、データ、はい、うん、これを元にお話ができたらなと思っております。はい、どんなものなんですか。はい、じゃあまずですね、はい、まあ、クイズじゃないですけど、はい、全国で一番お寺が多い県は何県でしょうか。全国で一番お寺が多い県。そうですね。お寺。お寺といえば。お寺といえば奈良か京都。奈良か京都。うん、どっちにしますか。京都。京都でいいですか。京都でいいです。京都は第5位です。そう。ちなみに3082のお寺がありますね。はい、あ、それでもすごい数ありますよね。ちなみに1位は4599。はい、おお、1000ぐらい多い。そうですね。1位はどこですか。1位は愛知県です。愛知県。はい、愛知県のイメージないですけど。そうですね、自分もやっぱ京都か奈良って普通の人、まあ、私も思ったんですけど、はい、思ってました。なんで、愛知県に1位が、はい、1位が多いのかじゃなくてお寺が多いのかなんですけど、はい、あの江戸時代にはあの檀家制度っていうのがあって、うん、はいはいはい、お寺が役所のような役割をして、うん、その町の人たちの戸籍管理をしていたので、はい、戸籍管理とかしてたんですね。はい、なので、でっかい都市にはそれだけお寺が多かったんですよ。うん、はい、で愛知県というのはもともと終わりの国とか、うんうんうん、三河の国とか言ってとてもでっかい国で、はい、江戸時代には10以上の城下町があったということで、はい、まあ、その町民たちを管理する必要があって、うん、こんなにお寺が多いと。そうなんですね。はい、それで愛知県が多くなって。そうですね。なのでこのランキング上位はほとんど開けている、当時開けていた場所。うーん、なるほど。2位が大阪府、はい、3位が兵庫県、はい、4位が滋賀県ですね。へえ、滋賀も入ってるんですね。まあ、関西の方が基本的に多いので2、3、4号は関西になってますね。はい、うん、意外すごい意外なんですけど、ね、こういうデータ見ると新しい発見とか、ね、そうなのみたいな。そうですよね。今ツイキャスにコメントいただいてます。勝又さん、ありがとうございます。ありがとうございます。1位東京じゃないのって。東京はですね、東京ちょっと待ってくださいよ。東京は7位ですね7位でした。はい、2880件。おお、1位とだいぶ差がありますね。やっぱりそうですね。はい、千葉県よりも低いので、うん、人口的にはそんなに多くなかったんですかね。江戸時代のことをちょっと僕分かんないですけど、生きてないんで。あ、浅草寺が近いので。なるほど、そうなんですね。あ、なるほど、ありがとうございます。あ、大きい、お寺の大きさランキングみたいなのがあったら多分東京とか京都が。あ、そうかもしれないですね。はい、大きさだと。それはいつ数えたデータなんですかね。これは平成27年度版の宗教年間というのがあって、はい、この宗教を信じてる人は何人ぐらい、うん、でお坊さんは何人います、はい、牧師さんは何人いますっていうデータがバーってあって、はい、面白い、はい、そんなのがあるんですか。でこれで見るとですね、うん、全ての宗教の信者数、うん、はい、まあ
いろんなお寺とか神社がうちは信者さんが何人いますよって自己申告してそれをまとめたものなんですけど、1億9021万9862人となっているんですけど、日本人の人口は1億2000万人しかいないね。超えてますよまあもちろん一つの宗教しか信仰していけないっていうルールはないんですけど、そうですね、やっぱり自己申告ならちょっと無礼がだいぶだいぶ、はい、7000万人ぐらいです。そうですね、7000万人は掛け持ち掛け持ちしてるかもしれない、もしかしたら一人で5個ぐらい信仰してる人もいるかもしれない、きっといるかもしれないですけど。でお坊さんの数ってどれぐらいか分かります？お坊さんの数全国で、全国でそのお寺に所属してなくてもあのお坊さんとしての資格を取っている人。あ、そうですよね、先週そんな話がありました。そのお寺を持ってないお坊さんが増えてる、はい、どれぐらいだろう。その信者の数でしょ、さっきのお寺の数で100万人ぐらい。100万人ですか？ちょっと多いですね。ちょっと多い。ちょっと多いです。もう少し。もう少し。もう少し。半分以下ぐらいまで。40万人ぐらい。そうですね。大体それぐらいですね。34万人やってますね。そうなんですね。ちなみに今は男性より女性の方が。女性の方が多いんですか？はい、これはあの仏教系の宗教ということで、うんうん、あの必ずしもお寺だけではなくて、はい、仏教系の教えを取り入れている新しい宗教とか、うーん、そっちも多少入っていると思うので、へ、女性の方が多くなっているのが今現状みたいですね。まあ、僕もそんな女性のお坊さんとか知り合いないので、うん、はい、そうなんだという感じなんですけど、あんまり見たことないんです。見かけたことないです ね。確か沖縄にも、うんうん、お一人はあの、はい、面識はないんですけど、はい、この息子さんと会ったことがあって、うん、でお母さんは住職さんされていて、ラジオ番組とかも、あ、そうなんですか、はい、されていたみたいですね。え、どこら辺ですか？那覇とか、あの、まあ、南部寄りの方だったと思うんですけど、うん、いるんだ。そうですね、知らなかったんです。勝又さん、はい、オレンチは何て言うんですか、曹洞宗っていうのは、うん、あの座禅をする宗派ですね。曹洞宗と臨済宗っていうのが。曹洞宗はこの関東の方に多いんですかね？そうですね、関東の方に多いんじゃないでしょうか。ちなみに沖縄だと聞いたことないですね。聞いたことないですよね、はい、同じ禅宗の臨済さんは、はい、いるんですけど、うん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 、あ、武家の家系すごいですね。すごいですね。ちょっとゲストに来ていただいて本当ですねお話を伺いたいですね。本当だ、勝又さん、すごい。浅草寺が近くて、うん、武家の家系、うん、あ、菊丸さんありがとうございます。真言宗でも座禅はすると聞きました。そうですね、座禅はするんですけど、うん、この座禅に関する捉え方、はい、が、禅宗さんと真言宗では違っているので、うん、はい、うん、でね、座る時間自体も多分相当違うと思います。へえ、その宗派によっていろいろ、そうですね、はい、違うんですね、はい、うん、ちなみにうちのお寺でも、はい、この座禅体験、うん、アジカン体験っていうんですけど、アジカン体験、はい、これを受け付けていますので、いつでも大丈夫。一応予約いただいて、はい、はい、でグループでだいたい 4,5 名ぐらい来ていただいて、うん、はい、まあ、一緒に研修しながら体験していただくという、体験ができるんですか？そうですね、実際僕も同級生で飲食店をやっているお友達がいて、うん、はい、その方がやりたいということで、はい、友達になんか座禅を教えるというとちょっとやりにくさもありながら時間にしてどれぐらいなんですか？そうで1時間ぐらい、あ、まだだ、1時間ずっと座ってるわけじゃなくて、うん、いろいろな呼吸法とか、はい、
発声とかいろいろなそのリラックスするための準備をして、はい、全部込みで1時間、まあ、ちょっと過ぎるぐらい、1時間半ぐらい見てもらったらいいですかね。あ、そういうのがいろいろプログラムされてたらすぐでしょうね。1時間半とか。そうですね、結構あっという間に、あっという間に、はい、あの、うん、1時間ずっと座っているって結構大変だと思うので、なかなかないです、はい、うん、で、あの、足がちょっと痛かったりとか、はい、そういう方は椅子に座ってもらったり。うーん、でも大丈夫なんですか。そうですね、もうやろうと思えば寝っ転がってでもできると思うので。寝っ転がってでもできるんですか、はい、そう、呼吸法とか。そうですね。あー、そうなんですね。キキマルさん、足が短くてなんて書いてるんだろう。結果封鎖。結果封鎖って何ですか。結果封鎖できません。すごいマニアックなあの、あぐらってあるじゃないですか、はい、あぐら書いて、はい、で、まあぐらってこうなってますよね、はい、ここに膝があるんですけど、はい、膝の上にあの足を乗っける。膝の上に、膝というか桃ですね、桃の上に足を乗っける。足首から上を桃に乗っけて、こっちも乗っけて、両方桃の上に足を乗っける。そうですね、はい、わ、きつそうこれは私は足はちょっと聞き丸さんに長いかもしれないんですけど、はい、硬くてできないです本当でちょっと柔軟性が必要になってきた。そうですね、はい、修行中はさすがにやらないといけないので。そうですよね、頑張ってたんですけど釣りそうです今はもう絶対できないですすごい、菊丸さん知ってるんですね。すごい詳しい、ね、詳しい、うん、はい、ね、勝又さんが、あの、伊達家にゆかりがあって23代目らしいです。すごいですね、伊達家に仕えてたっていうことなんでしょうね、きっと。そういうことですかね。へえ、関東の方はそういうのがいろいろありそうですね。伊達家、仙台ですよね、確か仙台の方から、あれは足がしびれるってコメントいただいてます。まあ、ひざまずきよりきついのは確かですね、はい、ひざまずきの方がよっぽど楽です。そっか、そうですね。あと、データの話なんですが、はい、はい、あとはですね、神社のランキング。うん、神社、はい、はい、神社のどこが多いって言われてもなかなか思いつかないと思いますけど、まあ一応1位を当ててもらいましょう神社とお寺とまた違いますよね。そうですね、はい、神社が多いところ、神社が多いところ、神社が多いところ、神社意外と関西とか、関西よりは東、東の方が多いですか。それもなんか愛知周辺とか、はい、ちょっと寒めな感じの寒めな感じの場所ですね。じゃあもっと北東北の方に行って、そうですね、で仙台とかその辺、新潟県です。新潟県ですか、はい、意外、新潟県ですね。もう、あ、そうなんだって今私も思ったんですけど、ね、びっくり新潟県は、はい、あの明治時代に政府が神社の統廃合政策っていうのをやっていて、はあ、要するにちっちゃいあの神社同士をどんどん合体させて強くして立派な神社だけ残そうみたいな、簡単に言えばなんですけど、はい、そういう政策を全国的に行ったんですけど、はあ、新潟県はもうそれにあまり乗り気じゃなくて全然やってなかったらしいんですね。それでこう小さいお寺、はい、お寺じゃなくて神社も守られて、そうですね、そのまま残ってる。しかもその明治時代のこの時代に日本で一番人口が多かったらしいんですよ。そうなんですか、はい、なのでもう集落ごととかに神社が大事にされてたので、今でもこれだけ残っていて意外。そうなんですか。ちなみに沖縄ですね、はい、沖縄の一応この登録されているのは14社、うん、14社、少ない、はい、あ、さっきお寺、沖縄聞くの忘れてました。お寺は86件になってますね。86、ちなみにどっちもぶっちぎりの最下位ですねそっか、面積とか、はい、あとはもう仏教が受け入れられにくかったこの檀家制度もなかったので。あ、そっかそっか、そうなんですね、はい、力がちょっと弱かった、すごい熱心なお坊さんがもう広めないといけないって言って来てたんですけど、はい、まあ、
一人で広げれる範囲っていうのがやっぱりどうしてもあったので、うん、この幕府のお墨付きで、はい、もう戸籍管理しろって言われた、うん、他の日本の国、地域よりは全然広まらなかったということですね、はい、うん、やっぱり戸籍管理とかね、そのなんか市役所区役所的な役割をしてたらどんどん広がりますけど、はい、うん、こっちはそれがなかったんですね。そうですね、お寺だと46位の宮崎県と、はい、270県の差をつけてビリーですね。そんなに、まあ、まだそれはいいんですけど、神社ですね、はい、神社は46位、和歌山県と431県の差をつけてビリー、はい、すごい差がある。神社は極端に少ないですね。少ないですね、うん、でも和歌山も少ないんですね、神社。そうですね、和歌山はお寺の方が多いんですかね。そうですね、高野山があるので。ああ、そかそか、高野山だ、はい、お寺はもう山内にたくさんあるので、はい、それで、寺院数では19位ぐらいに入ってますね。そうなんだ。必ずしもこの寺院数ランキングと神社数ランキングは、はい、比例はしてないんですけど、うん、まあ、全般的にその当時、うん、都会というか、はい、栄えていた場所はどっちも上に順位が上がりがちですね。なるほど。なんか先週良慶さんが言ってたのが、どんどんお寺を見てくれる人、はい、お坊さんがいなくなって、はい、でからのお寺になったりとか、はい、もう誰もいないから潰しちゃったりとかっていう話があったんですけど、はい、それ2年前のデータですよね。はい、これは、うん、おそらく管理されていない寺は、うん、申請できないので、入ってないかもしれないですね。ちょっと仕組みが僕も詳しく分かんないのでうん、うん、この勝本さんもコメントいただいてますけど、はい、地方の小さい神社も含まれるかっていうのは、うん、どこまでが入ってるかはちょっと分からないですね。しかしたら入ってないかもしれないんですけど、やっぱり戦争の時代に亡くなってしまった神社とかもあるかもしれないんで、はい、なんか地方によって ね残ってる残ってないで差が出てきそうな、そうですね、はい、うん、感じですね。で、良慶さんもいつか話してたか、はい、と思うんですが、はい、明治時代に廃仏毀釈っていうのがあって、うん、はい、は国の宗教を神社にするので、うん、お寺と神社をちゃんと分けて、うん、まあ、神社をもっと盛り立てていこうというのを、うんうんうん、政策を出したので、はい、今まで力が強かったお寺がすごい弾圧されるというか、うん、ね、神社の方が、はい、お寺のお坊さん自体ももうちょっと威張っているところがあったのかもしれないので、それでも、はい、わーってお寺の仏像が壊されたり、うん、そんな、それで鹿児島県ですね、はい、鹿児島県は江戸の末期にはお寺の数が1066あったんですよ、うん、はい、でも明治7年ですよ、明治維新をして7年でお寺の数がゼロになりました、はい、1000あったのに、はい、全部なくなったんですか。全部壊されました。この2年後にこの鹿児島県に信教の自由令って言っても信仰は自由ですよっていうのが出されるまではずっともうそのお寺とかお坊さんに対する圧力がずっとかかっていて、これで今鹿児島は半分ぐらい、この線の半分ぐらい400何十件までは回復してるんですけど、本当だったらもっといっぱいあったんですよ。明治に入ってそんなに一気になくなったんですね、はい、そうですね。なので鹿児島の中には古い寺、はい、全くないそうです。あ、そうなんですね、はい、それで鉄筋の新しい感じのお寺ばっかり、新しいのがどんどん建って、その何年ぐらい建てれなかったんですか。そうです、何年ぐらい建てれなかった、この自由令が出されてもやっぱり多少は続いてたと思うので、この流れが落ち着くのがどれぐらいかっていうところで、そうですよね、落ち着いてからじゃないと建てられないんですよね、はい、周りの
方の目もあるしね。だ収まってきてちょっと一部の寺院がやっと復興してきてっていう中で、この一部の宗派が鹿児島県こんなされたから、ちょっと行ってから力入れて布教しようって言って、そういうのが起きて、はい、割と今まで回復してきたっていう感じですね。周りが盛り上げてくれた。そうですね、はい、結構この九州の方はきつかったみたいですね、特に。そうなんですね、知らなかった。僕も知らなかったです、調べるまで。全国、はい、でもいろいろですね、本当に場所によって。そうですね、数も違うし。あ、ちなみに今って全国でお寺が、はいはい、7万7000件ぐらいあるんですけど、はい、江戸時代ってどれぐらいあったと思いますか？江戸時代、はい、江戸時代はもっとたくさんあったんじゃないんですか？どれぐらいたくさん？倍ぐらい。さらに倍。さらに倍。28の倍ぐらいですね。もっとですか？50万近く。そんなにあったんですか？あったみたいですね、はい。そんなに。やっぱりこの、まあ、市役所代わりとして役割もあったと思うんですけど。あ、そっか。田舎の地域でもそんなに過疎化住んでなかったと思うので、はい、今みたいにお坊さんがいないお寺っていうのはそんなにはなかったんじゃないかなと。そうですよね。で、村に1個2個あったら。そうですね。ああ、それぐらいになるんだ。もう普天間にも多分3軒ぐらいあったんじゃないか。あったかもしれないですね。ね、ですよね。琉球王国じゃなければ本当ですね。あ、勝又さん、それで1個行き回って起きたよっていうこと、ね、いろいろ詳しい、すごい詳しいですね、はい、歴史に詳しい。やっぱりこの武士の子孫ということでそういう歴史についてやっぱ調べるっていらっしゃるんじゃないですか、ね、その自分のルーツを大切にするという意味でも。はい、そうですね、勝又さん。はい、はい、そろそろ一旦 CM に。はい、じゃあ一旦 CM に、はい、行きましょうか。はい、保存してもらって閉じていいんですかね。はい、閉じるで、はい、保存して、はい、開始いけるですか。で、送信、通知を送信すれば OK です。よいしょ、今は28。そっか、曲行って CM でよかったのか。曲行ってなかったですね。そうですね。はい、先に CM に、はい、はい、入りました。ちょっと曲行くの忘れちゃって。大丈夫です。じゃあ曲行ってからまた次のコーナーに行きましょうかね。はい、はい、じゃあ曲紹介お願いします、はい、次の曲は、ガゼボで、はい、I like Chopin です。びっくりしたっていうのは何がですかね。コメントが、コメントが来てます。こっちまだ反映されて、あ、切れたからですか。あ、そうなんですか、ね、ツイキャス復活しました。聞こえてますか。あ、切れたしって。30分でね、切れてしまうので、ね、失礼しました。失礼しました。コメントくれたら嬉しいですね。そうですよ。勝又さんめっちゃ知ってますね。すごい、もうね、来ていただいた方が。本当だ、一緒に稽古したんです。同級さんもすごい歴史が好きなんで、だいぶ盛り上がると思います。本当ですね、はい、
本さん来てもらったの初めてですかね。あ、そうなんですか。今あのツイキャスにね、あ、そうなんですね、すごい。世界の先生の資格すごい。それだけで番組持ってますよね多分本当だそれだけで番組持ってます。じゃあしきたりのコーナーありますか。しきたりのコーナーは、うん、うちなすこじゃなくて、まあ、普通のお寺のことを話しましょうかね。はい、クローズさん、おはようございます。よし、クローズさんのアイコンは富士山ですけど、あ、本当だ。こっちのとこかな、静岡で。暑いですね、非常に。暑いですよ。クーラー効いてるのめっちゃ暑いこれは緊張のせいかもしれない暑いです。あ、山梨県からありがとうございます。ありがとうございます。こちらは梅雨です。めっちゃ雨降ってます。梅雨入りしてますからね。うん、土曜日から急に降りましたよね。そうですね。雷も昨日竜巻起こってましたもんね。なんそうなんですか。知らなかったです。雷と竜巻地味に降ってました怖い。沖縄いらしたことあるんですね。開けたらいい時期なのね。ぜひ来てください。また寒いぐらいです。寒いんだ。本曲終わります。はい。はい、このコーナーは、うちなす校のしきたりや習慣について現役僧侶が解説するコーナーです。はい、まあ、今回はうちなす校というよりはお寺ってどんなところなんだよっていうのを、まあ、改めてお話させていただきましょうかね。はい、ぜひ。あの最近ちょこちょこ入るんですけど、はい、地鎮祭。地鎮祭、建物を作ったり、はあ、お墓を作ったりするときに、はい、土地の神様に、はあ、この工事で事故や、うんうんうん、何か起きないように、あのまっさらなこの更地のところでお祈りするやつですか。そうですね、あの紅白幕がかかってたりして。はいはいはい、地鎮祭、はい、でよく、まあ、あの神社の方に、うんうん、あの神社の方呼ぶところも非常に多くて、はい、で神社さんしかやらないと思われている方も多いんですけど、はい、お寺のお坊さんでも全然やります。この例えば地鎮祭もそうなんですけど、はい、お寺ではやらないでしょっていうイメージのことってほとんどできます。
へえ。例えば結婚式もできます。ああ、そうなんですか。はい、あの今日も神社でやる場合は神前結婚式、神さんの前でですね、はい、なんですけど、はい、お寺でやる場合は仏前結婚式。はあ、そっかそっか。はい、仏様の前で、はい、まあ、誓いの言葉言ってもらったりと、はい、あとはそうです、地鎮祭結婚式、あと何がありますかね、まあ、いろんな厄払いとかもできますし、逆に神社でやらないと思われていることも、まあ、神社の中で葬儀ではないんですけど、神式でのあのお葬式というのも、はい、神社以外の会場で行うこともできますし、はい、お寺と神社はあのやること違うんでしょうって思ってる方いっぱいいるんですけど、できます、基本的にどっちも。へえ、はい、そうなんですね。ただ例えば仏様にお願いするのか、はい、神様にお願いするのかとか、はい、そういう、あ、その違い、アプローチの違いで、はい、ああ、そういうことですか、はい、なのでまあ私お寺のお子供として育っているので、いろいろいじられるというか、あったんですけど、はい、全部できるよって心の中で思いながら言い返すのちょっと面倒なんで面倒だったんですか今でもあの大変な仕事だねとかあのいろいろおっしゃってくれるかと思いますけど、はい、明るいシーンとかも全然あるので、うんうん、まあ、このラジオも明るいシーンの一つですよ ね、はい、ね、お坊さんがねラジオを持ってるっていうのもね。そうです、まあ、沖縄のお坊さんは恥ずかしがりが多いんですかね、うん、私もだいぶ恥ずかしがりなんで辛い苦行ではないですけど修行させてもらって、祝詞はですね、祝詞もできるの、あの仏教の場合願文という願う文字というふうな文章で、はい、あの読み上げさせてもらいますね。例えば、あの地鎮祭だと、はい、まあ、観音様やこの土地の神様に申し上げますみたいな感じで、はい、あのこの建物工事中地震またその他の災いにも崩れることなく、うん、この地を守り恵みたまえというふうに、この願いの言葉を述べてから、はい、あのお経をスタートさせたりとか、あのお経の前に大体何のためにこのお経を読みますよっていうことで、あの読み上げてスタートさせる文章という感じですね。はい、それがね、祝詞に変わるものですね。辞令も納める効果もあるねというコメント。辞令これ土地の霊ということですかね。この社会の先生の資格だけじゃなくて、いろいろねえ、いろいろよくご存知ですね、はい、今日はコメントがたくさん来てくださってありがたいですね。ねえ、クルーズさんも、はい、ありがとうございます。水族館と首里城公園、はい、行ったことがありますね。あまり大きい声で行っていいのかわかんないんですけど、はい、首里城公園行ったことない。行ったことないんですか、はい、そう、なんでですか行かないんです、ね、機会がなかなかそうですね、地元に住んでるとなかなか行かないみたいな。行きたくないわけではないんですけど、ね、行きたくないわけじゃないけどなのであんまり大きい声では言えない、まあもう思いっきりラジオとして喋っちゃってるんですけど本当ですよ。チラミは行ったことあります？チラミはありますね、はい、やっぱり生き物は好きなんでですよね。本当ね、勝又さんも近所だったら行かないよねって、そういう理解の深いコメント、はい、ありがとうございます。あります私もね、大阪からこっち来たんですけど、はい、大阪に住んでる時は通天閣とかも全く行かないですからね。ああ、そうなんですね。高校3年生ぐらいの時に初めて行きました。これはあの近いのに自分でとかではなくて学校の何かとか遠足みたいな感じです。それがなかったら多分なかったら行かないですね。あの USJ も1回しか行ったことないです。あ、そうなんですか。オープン当初に1回行ってない。近いからなんかいつでも行けるかなと思ってたら機会を逃してましたね。まあいつでも行ける感っていうのはね、ねちょっと足を遠のかせる一つのあれですよね。そうなんですよ
あ、だいぶ話が逸れてました。脱線してしまった。そうですね、珍しさとか新しい発見がないからね。うん、その通りそうなんですかもしれないですけど、はい、やっぱ行ってみたらね、うん、きっとね、気づかなかった沖縄の良さに気づけるかもしれませんし、通天閣行った時も、はいはい、やっぱ上から見た景色はそうです、新しい発見がありました、はいね、そうですよね、中が資料館になってたりとかして、ね、はい、もう首里城行くしかないですね、行くしかないです。はい、梅雨明けしたら首里城行きます。行きましょう。あとそうですね、前回の放送の時のメールですかね。あ、はい、メールいただいてます。はい、メールいただいてますので、はい、ちょっと読ませていただきます。はい、お願いします。はい、今西さん、良慶さん、おはようございます。おはようございます。いつも楽しく聞いていますよ。はい、僕は神社巡りが好きで、旅行に行ったら必ず行きます。お、来月沖縄に遊びに行くのですが、はい、沖縄のおすすめの神社ありますか、ということで、はい、モンゴル80さんより、モンゴル80さん、はい、メッセージいただいているんですけど、ありがとうございます。沖縄のおすすめの神社、はい、どこもおすすめですよっていうのが無難なんですけど。やっぱり波の上宮が あのー、すごく沖縄らしいというか、そうですね、沖縄の神社だよっていう、うん、沖縄色が豊かに出てるのが波の上宮じゃないかなと。そうですね、空港からも近いですしね、はい、そうですね、すぐ行けます。それにまあ、神や神社巡りが好きな方だったら御朱印、はい、御朱印巡りももしかしたらされてるんじゃないかなと、うん、思うんですけど、はい、波の上宮さんはオリジナルの御朱印帳、はい、波の上宮限定の御朱印帳を販売されているので、いいですね、この沖縄旅行の思い出としても、うん、とてもいいかなと思います。あと波の上宮の隣に五穀寺っていう、五穀寺、はい、同じ真言宗のお寺もあるんですけど、はい、そちらもオリジナル御朱印帳置いてますので、比較されて、はい、どっちの御神帳がいいかななんて、うん、あ、普天間にもあります。普天間にもあります、はい、うちの隣の普天間宮さんにも、はい、瓶型風の、波の上宮さんも瓶型風のなんですけど、いいですね、御神帳があるので、うん、この御神帳を選びながら御神巡りをされるのもいいかなと、うん、ね、楽しいですね、はい、そういうのも。沖縄には琉球八社という神社が、はい、その琉球国が認めていた神社が八社あるので、うん、はい、その御神をコンプリートするのを目的に巡ってもらうとか、いっぱい御神だけに振り回されたらあれですけど、いっぱいやってもらうのもいいんじゃないかなと思いますね。八社ってことは8つですよね。そうですね、8つだったらすぐ行けそうな感じ。そうです、波の上宮さんで、うん、この波の上さん大きいので、普段あまり、はい、人が来ないようなお社さんも管理されているので、うん、ですね、どこだったかな、あ、波の上さんで発車のうちの3つぐらい多分もらえると思います。え、そうなんですか、はい、3つそこでもらえちゃう。で、もしかしたらその直でその小さい社に行っちゃうと人がいない場合もあるかもしれないので、はい、まずその辺の情報収集も兼ねて、波の上宮に行って、はい、行くのがそこからスタートしたら一番いいかもしれないですね。はい、モンゴル80さん、はい、ぜひ参考にしてみてください。御朱印ってもらったことありますか？もらったことないんです、私。参拝した記念ですとか、はい、お寺では本来お経をあげたり写経を納めたり、うん、その記念として書いていただくものなんですけど、はい、このお寺によって、例えば観音様がいたら、うんうん、観音様のお名前を書いて、はい、お寺のスタンプをしていただいてとか、これがまたお寺やお坊さんごとに字がうまかったり迫力があったりとか、違いますよね、すごい。お坊さんによってやっていくとどうしても集める楽しみが出てきてコレクションしたくなっちゃう、はい、ここ最近がすごいですね。私が神宮寺に入ったのがもう9年前ぐらいですかね、はい、最初の 4,5 年ぐらいは御神帳もらいに来る人なんていなかったんですよ、全然。もうここ数年は土日には必ず1件、最近は増えてるんですね。そうですね、もう観光客の方はもう沖縄だったらもう
あのご朱印帳を集めされている方は必ずご朱印帳を持って沖縄の寺院や神社でもらおうってもう意気込んで旅行にいらしているので、すごいもう県内の方ですかって聞いてもほとんど県外の方、ありがたいですね。でうちもありがたいですね。ありがたいんですけど、はい、このやっぱ字がねちょっとなかなか字に自信がないとそうですね、せっかく来ていただいたのに、そうですよね、なんだこれみたいな、すごい緊張するんですよね書くとき。緊張しますよね、はい、せっかく県外から来て、特にお坊さんって字上手でしょとか、うん、思われがちですよね、はい、思われがちなんですけど、うん、まあそれは人によるよと人によるまあ俺下手だから開きになったらダメですけどまだちょっと修行中なもんでそこをね、絶対の絶対字が上手だっていう信頼を置いてもらうとだいぶプレッシャーがプレッシャーが、まあ、プレッシャーに応えるために、ね、練習 していかないといけないんですけど、そうですね、はい、なのでうちに来る方、あのご支援をもらいにですね来る方、はい、だいたい隣の普天間宮さんからの流れが多いんですけど、ね、お隣同士です、ね、はい、普天間宮さんめっちゃうまいんですよね字がもう綺麗なバランスでピーって書いてあるんですよ、すごいうわーこれの隣かと思いながら比較されたら困る、そうですね、何かインパクトを残すような、はい、お寺によってはですね、あのイラストとか書いてくれるところもあるんです。え、そうなんですか、はい、イラストもありなんですか。イラストもありなんですよ、はい、2ページぐらい使って見開きでバーンってやっちゃったり、どんなもの書くんですか。まあその宗派にもよりますけど、うん、例えばだるまさんって言って、あのだるま大師っていう方の顔だったりとか、はい、あとはそこのお寺によって、その例えば桜が綺麗だったら桜の絵描いたりとか、いいですねそれね、え、絵心もないので絵心があったら、そうですね、絵でいけたんですけどもう絵画教室か書道教室かどっちか通うしかないですね梅雨明けたら書道教室に通って首里城を見学すると、見学してこれはもうラジオで行ったからやらないといけないですね。そうだ、あれですよね、まだ、2回目の CM 行ってないので、はい、行かないといけないですよね、はい、一旦 CM です、はい、CM 開けて曲もあと1曲あります。そうですね、思ったよりもっと時間が余ると思ってたんで結構時間が経った。コメントのおかげですね。ありがとうございます。ありがとうございます。曲行って、もうエンディング行かないといけないですよ。そうそう。2分ぐらいで、エンディングで。はい。はい、じゃあ、3曲目ですね、はい、曲の方行かせていただきます。3曲目はゆずで雨のちハレルヤです。きっとメモしてますよ。やばい。やばい。住職それどころじゃないかもしれない、ね。もうレンドさんのお話も楽しみです。そうです、来週はきっと。来週。はい。日曜日に帰ってきます。日曜日だったと思います。はい、確か。
すごい、勝俣さん、神田明治、アニメのキャラ、なんかあるみたいですね、アニメの舞台になったところとか。あとかこの神田明神かはちょっと分かんないんですけど、なんか、はい、今がアニメのキャラ。オタクの聖地オタクの聖地。なんかそういう聖地になったら増えるですよね、お客さんとか来場者数のチャンス。まあそうですね、人は増えるんですけど、どうなんですか、この雰囲気というか。本当ですね、どうなんだろう。浜が近いから神宮寺さんも中すごい綺麗ですよね、入ったところ。あー、そうですかね、もう、一応20年ぐらい経つんで、いろんなところにガタが、そうなんですね、はい、もうクーラーもぶっ壊れましたし。そう、今から夏ですよ。あ、もうこれはもう去年壊れたんで、もう新しく変えてはいるんですけど、20年もすると当時の設備がどんどんダメになっていって、変えようと思ったらもう今はこれ作ってないですとか。あー、そうか、そういうのがあるんですか。いや、欲しいな結構大変ですね。いや、おしゃべりでありがたいですよありがたいです一度怖い話の撮影終わったんですけど。何ですかそれ。沖縄の怖い話という番組があって、はい、それで1話を一応舞台にして作ってもらって、はい、でそれを放送された夜は肝試しの少年たちが集まってきてましたすぐ集まりますね、はい、さきこちゃんが怖い話めっちゃ好きなんで。そうなんですか。すごく好きです。めっちゃ見ますよ。サンキーさん、道っていうか。あ、めっちゃ見ます。はい、あの開演祭行った時も多分見かけましたし。はいはいはい、行ってました行ってました。はい。はい、はい、もうエンディングの時間ですね。そうですね、今日はコメントがたくさんで、はい、とってもありがたかったです、はい、ありがとうございます。はい、木村さんの住職の金城さんがきっとメモしてますよ書道教室の件、大丈夫です多分今お昼まで忙しいんで聞いてなかったです、はい、きっと聞いてないです、大丈夫ですもちろんやるんで問題ないんですけどね、はい、はい、じゃあまたその結果報告をそうですね、まあ書道教室1回ね、うん、1回体験するのも行ったというふうにカウントしていただけると思うので1回体験をしてみるそうですね。あと勝俣さん、白百合の塔、白百合の塔、白百合の塔お話し、しましたかねうん、何でしょう、怖い話のあれですか。ああ、怖い話の、そうです、さっきのお話はうちのお寺で、はい、怖い話の撮影がありましたよということですね。白百合の塔、はい、ではない、でも撮影とかは多分してないと思うんですけどね、はい、
とは告知も特にありません。はい、今日皆さんありがとうございました、はい、ありがとうございました。はい、今日お送りしましたのが神宮寺副住職の金城雄春と、はい、 FM 宜野湾の今西めぐみでした。それではまた来週、はい、また来週、はい、ありがとうございます。はい。お疲れ様です。